マニャラ湖のパノラマ写真。マニャラ湖は、タンザニア北部のアルーシャ州にあるアサイ、ジャック・アルカリエン湖である。グレート・リフトバレーの谷底に連なる、湖のうちの一つであり、西にエアシ湖がある。マニャラの名前は、マサイ語で、敷地の周りへと植える東大草属の一種、アオサンゴを指すエマニャラに由来する。330平方キロメートルのマニャラ湖、国立公園の中にあり、 その東側を占める。公園には5つの明瞭な植生体がある。公園入り口のすぐ近くの地下水林に見られる巨大な、一軸とマホガニーは、マニャラボンチンのすぐ上のクレーターハイランドから、継続的に補充される地下の湧水から養分を引いている。地下水林の沼地には、ヒヒや、ブルーモンキーなどの霊鳥類や、ゾウのほか、銀河を最長などの鳥類が生息している。南には、 アカシアの森がある。ヒョウやライオンなどの肉食獣もいるが、目撃するのは難しい。湖の周りには白アリ塚があり、シママングースも見られる。湖とその周囲はヒヒ、カバ、インパラ、ゾウ、ニュー、アフリカ水牛、イボイノシシ、キリン及びサイなどの草食獣の生息地となっている。マニアラ湖では、フラミンゴ、エボシクマタカ及び、 ハエガシラビンを含む300種を超える渡り鳥を観察することができる。1933年にアーネスト・ヘミングウェイが妻ポーリンとケニア、タンザニアの旅で訪れた。ありがとうございます。